はい、皆さんこんにちは、かっちゃんです。はい、ということで今日はコメント欄にコメントをいただいたんですけど、快速急行さん、この夏のケンタッキーのレッドホットチキンはレビューしないんですか、少し辛さがアップしたらしいですよというコメントをいただきましたので、今日は買ってきました。ケンタッキーフライドチキン、レッドホットチキン、今年も発売されてるってちょっと教えてくださったので、今日買ってきたので食べていきたいと思います。ファミマのロイヤルミルクフレーテめっちゃ美味しいんですよ。ちょっと開けていきましょう。おー、こちらがチキンの中から辛さ湧き出すレッドホットチキン、独自の辛味スパイスで味付けされており、去年より辛さがアップしているとのことです。ポテトも一緒にセットで買ってきました。普通のチキンより衣に少し赤みがあり、夏らしくスパイスが効いてそうな感じになっています。はい、じゃあ早速食べていきましょう。普通のオリジナルチキンより衣はだいぶ赤い感じがします。辛いですけど、でもそこまでめちゃめちゃ辛くはないです。あ、でもちょっと後からピリッときますね、食べてると。なんかちょっと夏らしくちょっとピリッとした感じのチキンになってます。あー、でも辛いかも。この部位は何だろうね。うわ、切断。うん、ずっと食べ続けてるとヘーハーな味ですね。ポテトも買ってきました。うん、芋。じゃあ2ピース目です。うん、なんか普通のオリジナルチキンより衣がサクサクしてる感じがします。でもやっぱ2本目くらいになるとね、結構辛くなってきます。あー、でも辛くなってきますね、やっぱ芋で中和。非常に食べにくいな、ここは。骨折。なんかね、身がなんか普通のオリジナルチキンより少ないような気がします。チキンがね、小さく感じますね。フライドポテト、それは芋を揚げただけなのに、なんでこんなに美味しいの、フライドポテト。うん、ということでピリッとしたスパイスがとても美味しいレッドホットチキンでした。ごちそうさまでした。はい、ということで今日はケンタッキーさんのレッドホットチキンを食べてみた動画でした。辛さ増してるって書いてあったんですけど、辛いですけどね、そんなめちゃめちゃ辛くない、夏らしく美味しい新商品でした。気になる人はぜひケンタッキーさん行ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お願いします。シャバダバイケンタッキー。とっても辛いよこれ。